はい、今日も伊達役所天国、本日は2月の24ですね。はい、ということでね、人参の畑に来たんですけど、生い茂っちゃったね。はい、あと残り3ベッドですね。これこの間ね、クリーンシェーダーで撒いたところ、まだ出てこないとは思いますけどもね、しっかりね、ここ何日か雨が降っているので、これでねいいと思いますが、さあ人参ね、これ一番手ですね。この奥仕上がってるかなって思うんですけど、どうですか。3月入って秋冬人参がね、今少しずつこう遠立ち始めたところなので、ちょっと様子見ながらですけどもね、どうですかね、どこまで仕上がってるかですね。はい、はい、今春人参がこの大きさですね。まあ出そうと思ったら出せるレベルですね。ちょっと葉っぱがちょっと厚い感じでね、ちょっと蒸れてる感じですけどね、ベータリッチ1番手がこの大きさってことですね。はい、意外といいですね。葉付きで出したいんですけどね、ちょっと葉っぱがちょっと厚いかもしれないですね。これ密閉でやったのでね、ところどころちょっと開けときますかね。ただまだね、冷えるんでね、明日の朝も冷えると思うので、まあ帰ってきてからでいいですかね。はい、これが今我が農園の2月の今日何日ですか、24の1番手の人参がこの大きさってことです。はい、仕上がってきてるでしょ。なのでね、今から秋冬人参収穫しますけど、これで人参がうまくね、毎年こうやって人参をつなげてるわけですね。なかなか大変だってわかるでしょ。どうですか、今まだね、まだまだ私もこれからまだ3番手ね、3本、3月の上旬ね、で3月そして4月とね巻いていくので、まだまだあと3本ね人参巻いていくんですけど、1番手がもうこの大きさですね。まずまずだったと思います。これ巻いたのいつでしたっけ。10月の半ばですね。はい、いい感じで、仕上がってきてると思います。まだまだ秋冬人参いっぱいあるんでねでも分かりますかね、葉っぱを見ればね、もう遠立ちが始まったなっていうのが少しずつ分かりますね。はい、動き始めましたね。葉っぱがね、緑になってくるんですよね。はい、人参って根菜類ですから、葉っぱが元気になっていてはいけないんですよね。はい、秋冬でね、一回もうこれでくたっとなったやつが、こうだからもうこれからね、生殖成長、子孫を残す方にもう行ってる、行き始めたってことが見て分かります。あの辺そうですよね。はい、よいしょね、ベータリッチがこの大きさね、今秋冬人参がこの大きさですね。はい、この違い分かりますか。はい、予定通りです。こうしてね、つなげるということがとても大事なことでしてね、我が農園は人参はね、11ヶ月ね出し続けますので、それがどういう意味を持つのかということですね。今人差し指がね曲がらないんでね、ずっとこう伸ばしてるとね、いろんなところにぶつけてね、余計痛いというね、たださ痛いのにね泣きそうになるんですけど、秋人参ね、まだまだいっぱいありますので、よければ注文くださいね。皆さんが注文いただかないと、もうこれ廃棄というか、すき込んでね、捨てるだけですから、もったいないというふうにね、皆さん思いであるならば注文いただければと思いますね。申し訳ないですけど、じゃあタダで配ればいいじゃんってね、みんな思うかもしれませんけど、それはやりませんね。それをやってしまったら、僕らはね、自分で自分の首を絞めることになるのでね。まあよく俗に言うね、規格外野菜とかって言いますけどね、我が農園に規格外っていう概念はありませんね。全て、正規のものですね。多少見てくれや形があるかろうがね、
だから規格外野菜ってじゃあどうなるのか、規格外野菜だから安くなっちゃうわけでしょ。それでは意味がないですよね。規格外であろうが何であろうが同じ値段で売らないと意味がないんですよね。かかってる手間は種、いろんな種代やいろんな資材代はみんな一緒なわけですから。規格外野菜でどうのこうのってよくね言われますけど、要はそれは安く買いたいっていうだけのことですんでね。だからそれに、ね、まあ少しでもお金に変わればいいという、まあ、農家さんの生産者は分かり、気持ちは分かりますけど、でもそれをやっていればいつかどっちに正規の値段が規格外野菜の方に流れるに決まっているんですね。だから売ってはいけないんですよ。はいよいしょという話でございましてね、今日はこの野菜をね、もう持参して今日の夜中には関東走らなきゃいけないんで、これは持参野菜ですね。よいしょ、農業講座1期生の方ね、事務局の方からメール配信があると思います。どういう内容かというと、見学会ですね。3月の上旬に見学会というのをね、私の畑ですね、この三重県の私の畑に見学会をやるということでね、申し訳ないですけど、講座を受けられた方のみになりますね。なので一般の人はちょっとあれなんですけども、講座を受けられた方に対してね、実際に私の畑を見たいという方ね、ちょっと人数限定ということでたくさん来られてもちょっとね対応できませんので、今回急遽ねそういう企画を立てさせていただきましたね。なのでぜひね、一度私の畑をね、何回も来る必要はありません。一回見とくだけで、あ、このレベルかっていうのが分かると思います。で、何をどういうことをやってるのかと、でどうやってさて野菜ができているのかということをね、こうやって実際今例えば人参でしたらここの畑もねお連れしますので詳細にいろんなことをね、話をさせていただきますのでね、どうぞちょっと遠方の方はね申し訳ないんですけどもね、よいしょ、チャンスの方はね、だからまあ関西とか中部とかにお住まいの方はね、お越しになられた方がいいと思います。はい。これプロの畑をね見るというのはとてもね参考に、特に私の場合はこのいろんな野菜を作ってますから、単品ではないのでね、それを一つねイメージするというかね。で実際にその、ね、無農薬でこうやってヘクタール単位でこういうふうにできているということを見ればね、僕私がいつも申し上げるように野菜作りっていうのは全然難しくないということがね分かる、お分かりになるかと思いますね。なのでぜひね、時間と平日で申し訳ないですけども来れるね時間とあれがある余裕があるのあればね、1期生の方ぜひね見に来てください。その方が後々ね、将来ある程度プロになりたいとかそういうこうね頑張りたいっていうこう売っていきたいとか、もちろん全然家庭菜園普通の人でももちろん全然構わないですけども、一度見とくのはね必ず役に立つと思いますね。見るっていうのはね本当にこう大事なことでしてね、百聞は一見にしかずってね、農業はまさにそうでね、このレベルなんだっていうのをね焼き付けておくことはすごく大事ですね。畑というのはね、私たちがやってる仕事っていうのが農業ですから、畑が全てを物語ってるんですね。ここに全てが現れてるわけですね。実際にこうやってねできている、無農薬でちゃんとこうやってね
まあ例えばこの人参であればね、さっき1番手ねできてるでしょね。10月に撒いた春の人参がもうここまでになってるんですよ。どうですか皆さん、2月の24日で春人参がこの大きさであるっていうのはね、正直関東でやっぱり難しいんですよ。おそらく私も関東でやってるから分かるんですけど、この大きさでなかなか、どうですか、ハウスでなければこの大きさになってないでしょ、関東の、オーガニック農家の方ね。まあそれは別に季節ね、こちら暖かいっていうことですけど、だからそういうこうね、うまくこうつなげていくということ、だからトンネル栽培や太陽熱マルチやいろんなそうやって技術を駆使しながらね、こうやって営農しているって、こういうふうに実際にできているということをね、見た方がいいと思います。はい、まあそのうちやってみてね、こうなんか移動したりとかね、ちょっとやっぱりそういうのってやってみると分かるんですけど、結構やっぱり大変なんですよ。こちらももちろんその間はね、作付けできないし、ね、だからまあちょっと午後からね、一日はちょっとあれなので、午後からね、やらせてもらうっていう形を取りますけども、で、6月にはね、それは関東の畑は収穫祭という形で、それはイベントにしようと思ってますので、また別でね、こうやって、まあ、どうなんですかね、普通のこの YouTube でも皆さん私の畑見たいっていう方ご希望があればね、それは申し訳ないですけどちょっと参加費をいただいてっていうようなイベント、もし需要があればね、そういうことやってみようかなと思うんですけど、なかなかちょっとね、農繁期に入ってくるとやりにくいのでね、まあ今研修生が2人いてくれるので、まあやろうと思ったらね、そういうサポートがないとちょっとね、私一人では対応できませんので、よいしょはいはい、そんなことでございます。よいしょ、ということでね、まあまたもしかしたら今回やってみてね、なんていうんですか、そういう家庭菜園をやりになってたりね、そういう一般ユーザーの方のご要望がね、どんな感じで、特にまあ講座を受けられてる方なのでね、もちろん関心があってね、真剣なんだと思うので、私も丁寧にね、私の畑をね、全部丁寧にご説明させていただきたいと思うんですけど、これがね、やっぱりそういうのやった方がいいんだなっていうふうにね、私も思えばそういう企画を考えてね、募集するかもしれません、この YouTube でもね。まあ1年に何回かもしかしたらね、そういうのはやった方がいいのか分かりませんけどもね、そういうのやったら、例えばそうですね、参加費どれぐらいですかね、まあ何千かと思うんですけども、私もね、時間を多分それはまあそうですね、午後からとか午前、まあ午後からになりますかね、午後いっぱいでっていう形で、何人ですかね、やっぱり8人ぐらいがいいかなと思うんですよね。あんまり大人数だとね、畑移動するのにね、ちょっとあれなので、まあそんな形で募集したらね、来ますかね、皆さん見たいですか、私の畑ね。ということで、もしね、そういうなんかご要望があれば、そういうものもちょっと考えようかなと思いますね。はいはい、以上でございます。それではまた。